よいしょ。多分この方からもっと上がってきます。やっぱりあった、ここにいるんです。今 3g でやっと入ったんです。完全に沈むやつでないと入んないんですね。これはカウント10ぐらいですね。あ、ちっちゃいな。50のレンジにこれがおるんです。結構深いですね。よしよしよし、この1匹は価値ありますね。ほとんどボトム付近ですね。あとだいぶ手前に寄ってきてるんです。さっきよりはいいですね。細い線を探ってるわけなんですね。この釣りは面白いです。実に楽しいまとめるような感じでその燃費をキープしながらじーっとしてるわけですね。ガツガツガツと言って来てくれました。ユーマズメの回遊待ちということですね。来た。とりあえず100ぐらいのが釣れました。今ここですね、風がですねちょうどまあこっち、右斜め後ろから吹くというような形なんですね。ですからあの左側にテトラ隊があるんですけども、そっちの方へ仕掛けが持っていかれるような状況なんですね。で今からこうちょうど今夕方の地合いに入ってくるかなというところで、まだ日が高いんですね。で日が高いんですけども、いつ魚が入ってくるかわからないので、まあ、今やってるんですね。でここもう本当にシャローなんです。もう根がいっぱいあるんですね。だから沈めてしまうともうどうしようもないような場所なんで、でまああの表層に入ってくる、まあ、アジを狙おうかというところで、まああの距離が欲しいものですから、まあ、Sキャリーを今これ選択してます。 Sキャリー 4g ですね。で風が強いのでここに、まあ、あの沈め鉛ですね、それを B を1個売ってます。でこれをつけることによって、このラインのが風で吹ける部分をここで補ってくれるわけですね。でこれが安定するところまで沈んでくれれば、まあ、風で持ち上げられることが少なくなるというところでこういうものを売ってます。でジグヘッドはですね、まあ、これあのダイヤモンドヘッドの 0.8g ですね。まああのそんなに沈める必要がないんで、表層を漂わせるような形したいというところで 0.8g 選択。もっと軽くてもいいかなとも思うんですけども、まあ、0.8 ぐらいの方が、まあ、ホールスピードが少し速くなるんで、まあ、活性の高い味には目立つかなというところですね。でワームはこれタープル の, あの紅白ですね、まあ、マズメに強いんです。紅白本当にこの夕マズメとか、まあ、日中にすごい効果があるワームなんで、で、まあ、カラーなんでこれを使ってます。でこれで、まあ、あの表層から順番に探っていくような形ですね。でも基本は上の方にアジは入ってきます。でちょっと今からやってみたいと思います。Sキャリーを投げられるときにですね、あんまりその上の方に回ってたらしをちょっと長い目にしてほしいんです。これぐらい、これぐらい長くても大丈夫です。でそれをそのまま張った状態でブローンと投げていただければ、もうずっと飛んでいきます。で飛んでいったら、まあ、それをあの馴染むまでちょっと置いていただくということですね。そうするとさっき の, あのガンダムの B の、影響でゆっくり進んでいきますので、そしてその馴染んだらそこから始めるというような形ですね。でもあとはもうこうやってずっとテンションかけて待っとればいいです。本当にあの簡単な、まあ、釣り方になります。もう単にテンションかけて待ってるだけで、アジが当たればコンと言ってきます。でもあのレンジをキープしながらじわーっとするような釣りなんですね。ゆっくり沈みますので、ガン玉が先に、ガン玉じゃない、ジグヘッドが先にゆっくり沈んでいくんです。ですからテンションかけて、今風が後ろから吹いてるんでラインで持ち上げられますから、ちょうど同じぐらいのレンジをキープしながら入ってきます。であのレンジが沈みすぎてくるとだんだん重くなってくるんで分かるんですね。そしたら引き上げてやればいいんです。ずーっとこう、本当にあのジグヘッド単体の釣りと全く一緒なんです。こうやってじーっとやってればいいです。こういう釣りですね。でまあアジが入ってきてからの話ですけれども、まだ今入ってない。いや結構飛びますよ。まああの風にもよるでしょうけど、今風がない状態で、まあああいうふうな感じで飛んでくる。大体あの、まあ、3グラム4グラムのジグヘッドと変わらないぐらいは飛ぶんですけども、まあ大体まあ3、40メーターは飛ぶんですけれども、まあ、状況によるんですけどね、まあ、ラインの太さにもよります。
今これ 0.45 を使ってるんですよ。まあ大体 0.35 ぐらいでも問題はないんですけれども、一応アドバンテージを見て 0.45 を使ってるんですね。やっぱりライン抵抗が大きくってその分だけ飛距離は落ちるというところですね。飛ばしたいときは 0.35 を使います。である程度風が吹いたりして、まあ結構こう持ち上げられるわけなんですね。で持ち上げられるとどうしても重いジグヘッドを使わなきゃいけないわけなんですよ。で重いジグヘッドを使うと風が止んだ時に沈みすぎちゃうんですね。そうするとかなり早い釣りをしなきゃいけないんでかなりしんどいんですね。だからそういう点にこのエスキャリー楽なんですね。結構ここのポイント遠い時が多いんですよ。近くを通ってくれる時もあるんですけど沖を通る時があるんで、そうすると手前ばっかりやってると沖で全然釣れないやって話になっちゃうんで、だからそのでエスキャリーで今遠投しているような状況なんですね。でどこから始まるかわからないんですよ。でこいつのいいところは沖もできるし手前もできるというところなんですね。存在感が分かりやすいんですよ。体積が大きいんで、でそれでいて軽いジグヘッドを使ってるのと同じことで、やっぱり皆さん軽いジグヘッドだとどこに投げたか分かんないとか、どこにあるか分からないとか結構あると思うんですけども、このエスキャリーを使うことによって、このエスキャリーはこれ 0.4g ぐらいのスピードで沈んでいけるんですね。ジグヘッドと同じぐらいのスピードで、こっち 0.8g つけるとこっちの方が先に沈むわけですよ。こういう形で沈むんで、これの体積によってこれの存在感を知ることができるんですよ。こっち側が大きいのもうこれとそばにあるわけですから、これを感じながら釣ることによってこっち側どこにあるかというのは大体わかるわけですね。でそういう利点があるんですよ。で当たりはもう張ってるんでダイレクトに伝わってきますから、まあ、初心者でも非常に使いやすいリグなんですけれども、で僕らがよくやるこう送り込んでいくような釣りですね、それなんかもこの、まあ、体積が大きいもんですから、それと同じことをずっと感じながらずっと送っていけばいいので、まあ、僕らやる脈釣りとかそういったこともやりやすいんですね。これ沖でできるんで、だから風でこうラインが吹けたとしても風で張ってるんで、これを無理に取らないことなんですよ。皆さんこの張ってるのをこう膨らんでるのを無理に取ろうとされるんですけど、そうすると全部こっち側に入ってきちゃうんで、これはもう出したままでいいんですよ。出したままでも当たり自体は伝わってくるんで、これを無理にメンディングしようと思うともう仕掛けが馴染まなくなっちゃいます。風の時の対処というのは結構どうしてもこう足場の高いところというのは難しいですね。足場が低いところの方がやりやすいんで、できれば足場の低いところに移動していただく方が風の強い時はいいと思いますけど、で今回このガイドポストのこれ 6.9 LHR の 6.9 というロッドを使ってるんですけれども、ガイドポストというのは 6.2 があったんですね。で 6.2 ですとどうしてもそのレングスの問題で、まあ、より遠くへ飛ばしたいというところもありまして、でエスキャリーを使うにあたってこの 6.9 あたりのレングスが一番使いやすいんじゃなかろうかということでこのロッドを作ったんですね。で、やはりそのエスキャリーだけでは今ちょっと使い物にならないというところもありまして、エスキャリーだけでなくジグヘッド単体、まあ、軽量ジグヘッドも使えるようにということで結構スローテーパーにしてるんです。でスローテーパーということは曲がるわけなんですけども、かけた後ずいぶん曲がります。で曲がるような形にしてるんですけれども、これはなぜかと言いますと、エスキャリーというのはさっき言ったように垂らしをちょっと長めにしていただいてふわーっと投げていただくと結構飛ぶんです。でそういう投げ方をしていただくと軽量ジグヘッドも使えるようなロッドが作れるわけですね。でこのロッドは華奢なような感じ、かなり細身で作ってるんですけれども、そういうふうな、まあ、エスキャリーも使えるし軽量ジグヘッドも使えるというようなロッドなんです。だからかなり面白いロッドで使ってみると楽しいんですね。で結構僕もよく使ってますけれども、 6.9 フィートのレングスを感じさせないような、まあ、調子なんですね。だから持ち重り感もほとんどないですし、すごく楽なロッドです。まあ、全体の曲がりがかなりスローになってるんで、まあ、こういうふうにうわーっと曲がります。こう見た方が分かりやすいかな。こういうふうに全体が曲がるような感じですね。非常に初心者から中級者、いろんな方が使いやすいロッドじゃないかなと思います。まあ、このロッドを使っていただくと、まあ、エスキャリーが結構使いやすいロッドですね。今 4g つけてますけど、 4g でも平気に掘ることができます。魚の想定サイズはどのぐらいですか？だいたいね、30センチ前後ですね。で、まあ、35ぐらいまでは出るかなと思ってるんですけども、同じ群れなんでだいたいサイズが固まってくるんですよ。で20センチ前後とかいうのはあんまり入ってこないですね。もうサイズはもう30から35
まあ28ぐらいからって言った方がいいかな、28ぐらいから群れが入ってきて15分20分ですね、はい、長くてまあ 4,50 分という時もありますけれども、本当に短いですね。手返しよく釣らないとすぐに終わっちゃうような感じなんで、もう最も嫌いな釣りです最も嫌いなんです、心臓に良くないもうどちらかいったらこう探しに行って見つける方が簡単だなと思うんですけども、この夕方の試合だけはもうそれができないんで。ないこともあるんですかね。ありますね、うん、それはあるんですけれども、まああるんですけども何匹かは入ってくるんですよ、はい、だからまあそこは時間帯のズレが出てきたりなんかするだけなんですけども、食い出したらもう一緒です。もうその地合いが訪れる場所が決まってるんですよ、まあ、港が決まってるいうかね、そこだけなんか入ってくるんですね。どこもかしこも入ってくるわけじゃなくて、いろんなところでやってみたんですけど、やっぱり決まってるんですね。やっぱり共通してるのは潮通しだとは思うんですけどね、潮通しがいいということがやっぱり共通したところだと思いますね。そういう地合いの時ではもう折れば釣れるって何もしなくてもいいです。何もしなくても目の前に餌が落ちてくればもう絶対食うというような状況なんで、どなたでも釣れる状況で、一番初心者の人でも楽しめるとこだと思うんですけれども、ただ相対的に深いところはあんまり入ってこないですね。あの深いところとかレンジですね、あの魚のいる層はもうだいたい上の方です。もうカウントも 7,8 までですね、はい、で上の方行って、で群れがなくなってくるとだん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 下へ入ってくるんです。最終的にはボトムの方へ着くような形で終わるんですけれども、もう最初は絶対上ですね。だからそれが絞れるだけ楽なんですけどね、上の方だけ探ってればいいので。ここでだいたい 3,4 メーターしかないと思いますよ。もう本当に今潮も引いてるんで浅いですね。 3,4 メーターもう こんな風になってるんで、絞りだらけですから、もうそこ取っちゃうとすぐに根がかりします。1メーター2メーターの間ですね、そこらぐらいまでですね。今ですね、まあ広範囲にどういう風にして魚が入ってくるかわからないので、広範囲にこう船道がここなんですけれども、ここがこう深くなってるんですね。でこっち側はこう浅くなってるんですけども、どういう風に回ってくるかわからないので、いろんな方向からアプローチしてるわけです。これ何人かおったらこういろんな人が掘ってくれるわけですから分かるんですけれども、どっから入ってくるか分からないので、まずそれを一生懸命探してるわけですね。で基本はもう上なんで、カウントをもう 7,8 というところでずっと攻めればいいので、釣り方は同じでいいんですね。だから楽なんでいろんな範囲を攻めてるんです。レンジが一定なんで、まあ、あとはもう投入点だけで変えてるというような感じですね。あと風がこう吹いてる時と風が止んでる時と投入点が変えられるんで、風がこっちからこう吹くものですから、こっち側は風が止んでる時しか投げられないんで、で風が止んでる時にはこっち投げるというような形ですね。ちょっとずつちょっとずつ雰囲気が出てきたかな今カウントを入れてる状況ですね。でカウント10ぐらいで入れて、でラインを張ります。でシェイクを入れて、まあ、このまま待つわけですね。でテンションかけた状態で保つような感じですね。で今風が吹いてるので、あんまりこう煽ってしまうと浮き上がりすぎちゃうんですね。でゆっくりたまに張る程度で、魚が見つけてくれさえすれば食います結構ねレギュラーサイズですね。27、8、これちょっとちっちゃいね、よいしょこんなやつですね。あ、ガークリップを車に置いてきたわ今一応地合いが来てるわけですけれども、まああのレンジを10勘定してそこをずっとホールさせたわけですね。まああのテンションホールで連れてくれました。こういう感じですね。多分この方からもっと上がってきます。方は今この群れが入ってきたという感じですね。なんで当たらないんだ地合いのはずなのになんで当たらないんだ。どうなってるんだ
ついてるね。バラつきはあるんですけど、もう1匹ってことはないんで、いい時は1回目の群れ、2回目の群れというふうに入ってくる時あるんですけれども、多分向きが違うんだな。なんだな。はい、変えてちょっとね、この船道の方微妙なとこ通り寄るんですよ。そうか、あの先行みたいなやつがおるんですよ。石膏みたいな、こう見回り隊みたいなやつがおって、そいつがさっぱなに食う時もあるんですけど、でも何匹か釣れなきゃいけないんだけどね。ちょっとレンジを入れてみようか。なんでこんなに地合いが短いし、しかも小さいし、サイズがちっちゃい、どういうことなんだ。何発か来るとは思うんですけども、これで終わることはまずないとは思う。今自分が一番ほんまは釣れなきゃいけない時間帯なんですけどね、もう潮はもう完全にずっと止まってます。全然動いてないですだからもう塩の問題というよりも魚の地合いの問題なんですけど、この夕方だけは潮が動いたら釣れるというもんでもなくて、潮が動かなくても釣れるときは釣るまあこれ関係ないんですね。ただやっぱ上げてくるときの方がいいのかもわからないね。これは何？アジか、メバルか、アジか。ちっちゃいのが釣れたぞ。なんでこんなサイズ？これね、ボトムについて。ちょっと回ってきてるアジと違うと思うこれ。とりあえず釣れましたけど、とりあえずちょっと違うんですね。この間とうちの釣れたサイズも小さいし、ちょっと違いますねこれは。まあ一応釣れましたけど。ジグヘッドで探ってみます。風に負けんように。こんだけ足場が高くないぐらい関係ないんですけど、足場が高い時どうしても流されるんですね。で、重いジグヘッドで流されないようにしてこのラインを探ってみたいんですよ。全然探れてないんで。そうですそうですそうです。こんだけ風が吹くとどうしてもそこで、やっぱりあった、ここにいるんです。そうですそうです。どうしても風がこっち向けに吹くから難しいんですね。今3グラムでやっと入ったんです。こういう感じですね。これもセグロやな。そうなんですよね。だからもう完全に沈むやつでないと入んないんですね。だからエスキャリーにあそこの 2B のガンダムをもっと重たくしてれば入ると思うんですけど、魚の動きがすごい速いんで、移動が速いんですね。馴染まないな。3グラムでも馴染まない。難儀なやっちゃな、これは。まあ潮が動いてくれればね、馴染ませる方法はあるんですけど、潮が全く動かずに風だけなものですから、
だからややこしいんですね、風の強弱があるから。でもこれでも深いですからね、船道の底ぐらいですもんね。だいたい5メーターぐらいありますね、これ。そこでないと来なかったですから。おかしい、今日ね魚が少なすぎる。表層で食わせてないですもん表層で食わせないといけないのに、表層で食わしてない。鉛をね追加して馴染みを早くします。ちょっと馴染みが遅すぎるって。今風が強いんで、ここのところを持ち上げられてる部分が多いんですね。でここガンダムを2つ追加しました。2つにしました。 2B を2つ打ってます。はい、これでラインが取れ、さっきジグヘッドは 0.35 なんですよ。でこれ今 0.45 なんで、かなり風の影響を受けるから。でこれで馴染みがかなり良くなってるんで、まあ、ジグヘッドの釣りと変わらないような感じになってると思います。馴染みはだいぶ良くなりましたね。今 2B ですから 0.8 ぐらいですよね。だから 1.6g の 5g ちょっとですね、 6g ぐらいになってるのかな。 6g ぐらいなんだけど、ホールスピードはもう0.8と変わんないぐらいのホールスピードということですね。当たらねー、終わっちゃったのかね、あんだけで。これ豆みたいな、豆じゃないか豆みたいな味だね、これ。ちっちゃい、おー、ほらもうこれ夕方の地合いの味じゃないっすよこんなんがコーン言うと当たってくるやん。堪忍してくれって感じですよ。いやー、これはそんなことないと思うけど、もうこれに変わっちゃうともうあといなくなっちゃうもんな。今ボタンです海藻に引っ掛けながら釣ってたの。基本的にはね、通るルートで決まってるんです、魚の通るルートは。そこで釣れて、まあ、もちろんそれは潮の問題もあるんですよ。潮が動いてるときはまた違ってくるんで。ただ今みたいに潮が動いてないときはもう決まった道が通らない。もっと違うな、サイズが分からんけど釣れましたこいつは違いますよ、またちょっと体重が違う。また釣れました。今後こうやってポロポロ釣れていくのかなですけど、よう分かりませんこれはカウント10ぐらいですね、浮いてましたね。だいたい2メーターぐらいですね、 今この感じだと。今ですね、息らしくないと言いますか、まあ、今ここ実は27、8メートルあるドディープなんです。でドディープに、まあ、風がまあ向かいから吹いてきてると。今だいたい5、6メートルの予報ですけど、もう少し吹いてます。多分7、8メートルから、まあ、吹いてると思います、まあ、そこなんですけども、ここの27、8メートルある水深のですね、その中途半端なレンジにおるアジを釣りたいんですね。ちょっとこうマニアックな釣りなんですけれども、中層に結構いいのがおるんですね。でそこのレンジをまあ細かく探っていくような形なんですね。ただ深いんで重いジグヘッドを使いたいんですけれども、重いジグヘッドを使うとそのレンジをキープするのがすごく難しいんですね。ですからもうどちらかといったらもう本当にプランクトンパターンの典型みたいなところなんで、そこのところにじーっとジグヘッドを定位させてやらないと食わないんですね。ですから、まあ、向かい風でかなり
やりにくいんですけれども、もう本当に 0.8 グラム、1グラム、1.3 グラムぐらいが、まあ、使いどころかなというような場所なんです。距離ではないんですね。手前でも食うんです。ただレンジキープをしないと食わないという、ちょっとこう面白いところです。型はまあだいたい30センチ前後のものが出ればいいかなというところなんですけども、非常にマニアックで面白い釣りなんですね。で今回その同じくガイドポストの LHR の69です。これ先ほど、まあ、S キャリーでこう釣ってたんで、今度はジグヘッド単体で釣りをちょっとお見せしたいなというところで、結構細身なんでこの軽いジグヘッドでも結構分かりやすいというロットなんですね。まあこれ今1グラムがついてます。これでからまず始めて、これで食わなければ、これでやれなければ 1.3 グラム、あるいはこれで食わなければ 0.8 グラムというふうな形で落としていこうと思います。とりあえず1グラムから始めます。でワームはタープルのお化けです。最近の僕のパイロットカラーです。これ結構効くんですね。もう白にグローが入ってるものなんですけども、これは結構優秀です。でこれでやってみたいと思います。よろしくお願いします。まずカウントですけれども、とりあえず40とか50のカウントを待たなきゃいけないです。そっから始めます。ここ風強いですけど、はい、やりづらくないですか？大丈夫です。真正面ですからね。感情し忘れるのが怖いんです。一応今35カウントです。35カウントから始めます。だいたいね40カウントとか結構深いんですよ。もっと浅い時もあるんです。だからそのレンジをこう探っていくのが結構大変なんですけど、で今全部こう風が真正面から吹いてくるんで全部当ててくるんですね。でそれゆえにちょっとこう沈みやすくなってしまうんで、ちょっとテンションをかけ気味にして、まあ、ずっと定位させてます。潮がまあ上げてきてる途中なんで、結構その水深自体は、水深といいますかこの高さですね、高さ自体はまあちょっとずつ上がってきてるような形なんです。ダメだな、まだ入らんね。これではちょっと入らんかもな。その水面までの高さがあるもんですから、ラインが全部持ち上げられるんですね。だから今 1.3 グラムを使ってる、あ1グラムを使ってるんですけど入らないんですね。向かい風なのに入らないという、こういうことが起こるんです。逆に高さがない場合はもう軽くても早く沈んでしまうんで軽くしなければいけないんですけど、向かい風の場合は。ところが高さがある場合は風が壁に当たってそこはこう持ち上げられるんで、ラインをそれで上げられるんですね。だからジグヘッドが沈まないということになってきます。でそれゆえにその分重くしなければいけない時もあるんですね。そこの調整が難しくて、で特にここの場合重くしちゃうと風っていうのはいつも吹いてないんですよ。止んだり吹いたりと息してくれるんですね。その息を止めた時、要するに風が止んだ時にですね、沈んでしまうんです。で沈んでしまう時にそのレンジキープができなくて食わなくなってしまうんです。でそれが嫌なので結構軽いのでやるんですね。ちょっと今喋りすぎて数を感じをし忘れてしまいました。これ釣れたとしてもちょっと分かんないですね。でもやっぱりちょっと入りきらないですね。ちょっと重くしなきゃいけないかな。入りきらないこともないか、入ってるか。じゃあもう一回やります。今40まで入れました。本当にねちょっとしたとこにおるんで、40でも全然浮いてます。中層です。でそれが当たるとこはもうずっと一緒に当たるんですよ。でそこを見つけるまでが楽しいんですね。ひょっとしたら上かもわからないですね。それ全くわからないんで。で風が向かい風ということはポイントが近づいてるわけなんですよ。ですからその手前までずっと探っていかなきゃいけないんです。向かい風の時皆さんこう沖へ沖へと思われるんですけど、そんなに沖へ攻める必要ないんです。ただ水深があるんでどうしてもある程度まで距離を投げないと沈み切らないという部分があるんで、そこでまあ今 1.1g を使って OK 投げてますけれども、当たらない。
これがもうちょっと春先とか水温が上がってきた時期になってくるともっと魚が多くなるんでいろんなところに出だすんですね。そうするとここまでシビアな釣りをしなくてもいいんですけど、今の時期はどうしてもそういうなんでこうちょっとシビアになってくるんです。このシビアなところが面白いんです。いやもうそれは上下上下やるしかないんですよ。もう本当に数打つしかないんです。上からはやった方がいいです。はい、もう上からやらないと本当に下からやっちゃうとじゃあボトムから上げていくということも結構大変なんで、ちょっとでも上のレンジによって数が少ないうちに連れてくれる方がいいわけですから、手返しが良くなるんで。あ、ちっちゃいな。まだまだサイズのねいいやつがおるんですけど、今50ですよ。50のレンジにこれがおるんです。かわいらしい。でもねちょっと魚のおるところが分かったん でここからちょっと深くしたり浅くしたりして型のいいのを探していくんですね。この人は逃がします。50ぐらいが基準ですね。結構深いですね。やっぱり数勘定するだけ眠たなりますもんね。もうこうやって止めてて魚が見つけてくれたら食ってくれるんで、とりあえずじーっとさしてればいいんです。で今潮はほとんど動いてないんですね。なんで動かんのかな今日。結構ここ潮がね複雑に動くとこなんですけど全く動いてない。今釣ってるのもほとんどこの足元です。際を釣ってます。この際にいるんで遠くにいるわけじゃないの。どこにおるんかな。今もなんか触ったんですけど、ね、ちょっと触ってるんですね。こうやってワームずれてるんです。ちょっと触るんですけど合わせれるほどこう食い込まないんですね。ちょっと食いしぶってるという感じなんですけど、ちっちゃいのかもわからんですね。まあその微妙なあたりが楽しいんです。今度こっちの風になりましたね。キャストはもう必ず風に向かってやった方がいいですね。風上に向かって。これ横に受けちゃうともうそれこそこういう風な形になっちゃって釣りにくくて仕方がないんですね。だからできるだけもう風と対対ですね。風の強弱によってこう沈み方が違うんですよ。だからカウントをいろいろ変えてるんですよ。2違うとか3違うとかいうことでやってるんですけど、間違いなくおるんです。間違いなくおるんだけど口使ってくれない。もう本当にねしょうもない当たり出しよるんですよ。風がなかったらねもっとはっきりした当たりになるんでしょうけど、風があるからさっきと同じぐらいか。どこにでかいやつ隠れとんにゃ。この可愛らしいやつじゃないです。まあ、これでもタープル丸飲みなんですけどね。まあまあタープルきれいに入ってるんですけど、今のでね48なんです。2カウント変えたんですね。そこで当たるんですね。結構深いところでこんなもんが食いよるんです。若干ずれてるんですね。大きいやつのおるところとこれ絶対違うんですよ。少し違うんですね。だいたい魚同じようなところおるんですけど違う、絶対おるはず。でかいやつそれを見つけなきゃいけない。もうほとんどそのバーチカルに釣ってるみたいな感じですよ。この際をどう釣るかですか。当たらんな。今ちょっと深くしたんですよ。55ぐらいまで入れたんですね。当たらんのですよ。当たらんっていうか何か触ってるよな。
なんか触るんやけど当たらない、壁に触ってる。やっぱり47、8、そこにヒントがあるんやけどな。もうちょっとこっち向いてくれたらいいかな、風が。めっちゃ手返しは悪いんですけどね。めっちゃ手返しが悪いんですけど、なんでワームがずれる、落ちてくまでに触ってるんか。ちょっと浮いた風かな。本当に釣れる場所行った方がいいかもからん。向こうだけね抜け取るんですよ、水が。ちょっと向こうちょっと動きますわ。よっこらしょ。ちょっと動いたからまた一から探り直しなんですけど、一応今42、3から始めてます。多分そんなに差はない、1.3 に上げた方がいいかな。どこなんやろな。潮がね全然動かへんのですよ。潮が動いてくれたらもっと潮目ができて分かりやすいんですけど、ポイントが絞り込みやすいんだけど、潮が動かないからポイントができないんですよ。ある程度の時間で見てるんですね。もうほとんどこうバーチカルな形でこっちがずっとこういうふうに入ってきてて、ここで終わるんですよ。でここら辺でバーチカルでじーっと止めてるんですけど、それで当たってこなければ、まあ、レンジを変える意味を上げてもう一回入れ直してるんですけれども、もう食わせるのはこの足元で食わせるしかないんで、今のこの風の状況だとそこだけしか攻めてないんですけれども、魚はこの際についてるんで、際についてるんですけど、際のその深さがわからないんで、本当は真正面だとまっすぐ掘れるんでいいんですけど、斜めから掘らなきゃいけないんで、こういう形のトレースになってしまうんですね。それが具合悪いんです。でその中でまあ潮が流れたりなんかしたら、潮のよれみたいなものができるんですね。そしたらそこに餌がたまるんで狙いやすいわけですね。あとはもうそこ縦に探るだけで済むんで、今の場合その潮が全然動いてないんで、そのよれができないんですね。餌がたまるところがないと言いますか、だからもう手前をに絞って手前を狙ってるような形なんですね。ちょっとここは 1.3g に上げてみます。 1.3g に飴色ですね、パープルも。これでやってみます。ちょっと飛距離を出したかったんです。どうしてもこうなるんで、こうじゃないんで、でこの範囲を広くしたいんですね。それとあと魚とのコンタクトを早くしたいんです。沈みが早くなるんで、探るのが、要するにレンジ入るのが早いじゃないですか。その分どこにおるかが分かりやすいんで、そんでちょっと重くしたかったんです。その分テンションをきつめに張らなきゃいけないんで、やりにくいんですけれども、それでも早く沈んでくれた方がレンジを探りやすいんです。あとはもうそこにおるのが分かれば、そこから逆に軽いのに変えていってもいけるんで、やっぱり最初のとこですね。あそこ行きましょう。あそこの明るいとこをやります。どうも風がこれが強すぎて魚がそっちへ溜まってるような感じです。そういう気がします。タープルの花がすみですね、グローニー天発光の花がすみ、はい、これ 1.3g です、はい、うまんまです。さあ食ってくださいよ。あ、触った。風の強い時に触ってくれるから、もうやっぱここにはおるね。45
43ですね。まあ今 1.3 グラムしてるからだいたい50ぐらいだと思うんですけども、面白いです。なかなかしぶといやつが面白いです。これで肩が良ければいいんだけど、さっきのクラスやったらつらいな。あー乗らん、なんで乗らんの、豆なんか。風さえなけりゃな、なんとかなるのにな。よし、絶対釣ってやる。ちょっとだけ風緩んでくれへんかな。あー、またや、なんであんな食い方するんやろ。当たるんですけど、ほんまに変な食い方なんです。コンとか言うて来ないんです。豆なんやろうかな、こんな深いとこで豆か。どうしたら釣れるんやろ。ちょっと浅いとこで食わさないと当たりが取れないんだな。なんとかこのレンジで食わんかな。こう当ててきょるんですよ、全部ね。当ててきょるから当たりがボケるんですよ。テンションが抜けてくるんで、でどうしても当たりがボケるんですよ。で合わないんですね。で今レンジを上げたんです。そのレンジで食うてくれたらええな思ってレンジを上げたら全然触りよらないです。クソ、やっぱりあのレンジまで入れないかんのか。これが風がない状態やったらそこでまあ止まるじゃないですか。止まったらテンションかけたら当たりはそのままに出るんですけど、こっちへこうやって寄ってくる状況で食うわけですからテンションが抜けるんですね。で当たりがもうまともな当たりが出ないんです。当て塩の時は本当にややこしい。当て塩というか風で当て塩になってるんで、もうこれ以上強吹いたらあかんって。ただでさえ分からへんのに。よしよしよし、ちょっとマシ。シャークあるで。でおるんですよ。もう実に渋い当たりを出してくれるんですよ。丸のみですわ。もう今もかなりきつい面テンション張って、あの変な当たりに対処してやったんです。この一匹は価値ありますね。まあこういう風にして、まあ、風が強かったりあるいはまあ飛ばなかったりしてもなんとかなるんです。今はもうだいたい45ぐらいで当たってるんで、でそこを43ぐらいにしてテンション強めにして若干上向かしたんですね。でそうすることで魚はこう、多分ですよ、想像ですよ、こう上がってきてこう食うやろなと思ったんです。その分当たりがはっきり出るやろなと思ったんです。合わせてやるとこういう風な形で食うできるから、多分抜けてきとるやろなと思ってレンジを煮上げたんですね。まあそれが功を奏したかどうか分かりませんけども、とりあえず釣れました。同じパターンで釣れてくれたらいいんですけども、1匹おったら2匹3匹おるはずです。これは5匹のやつです。幅の広い美味しいやつです。ワームはですね、これあの花がすみですね。花がすみにジグヘッドは 1.3g、 ストリームヘッド 1.3g ですね。やったりました。塩でも動いてくれればね、なんとかなるんでしょうけど、塩も動かないから、だから塩が動いた瞬間がチャンスなんですね。どうった、いやもう唯一塩が若干動いてるとこなんですけども、そこのカウント18からゆっくり落としていったんです、テンションかけ持って。でそしたらだいたい25ぐらいで当たってくれたんですね。だからほとんどボトム付近ですねにいました、はい、あーこれがきっかけです。これから始まりますので、こういうやつからだんだん大きく探していくと、まあ、場所がだいたい決まってきたんで、塩が今唯一あそこだけ若干動いてるんですね。他のとこ全く動いてないんですけど、そこだけちょっと変化があるんで、はい、やっぱりそういうとこに溜まってますね。
かいうものですね。ここはまあ居つくことはないんで、居残りが残ってくるか、あるいは何らかの形でここにおるんですね。でこの朝まずめじゃない時間帯でもなんとか釣ることができるんですよ。でサイズもいろいろなんで、このサイズだけじゃないし、もっと大きいのもいますので、はい、ちょっと探ります、はい、若干ちょっとずつ変わりよるんですね。どこ行った？もうさっきと違うんですそのわずかな変化を探していかなきゃいけない。ちょっとこの辺がざわついてますね。こっちかで、あえてここはでかいのが出るとこですけど、ピンキーの霊山でやってるんですね。でまあその拾い釣りするのと、まあ、細いラインで少しでもこう入れやすいようにしてるんですね。まずめになってきたらもう太いラインで霊4でバンバンやるんですけど、今はちょっと細いラインで探してるという感じですね。もうここからここの間しかないと思ってるんですよこっち側全く潮が動いてくれないんで、こっちも動いてはないんですけども、なんかこう潮の壁というか、なんか変な微妙な重みを感じるんですよ。その重みだけを頼りに今やってるんですけど、潮は動いてないんですよ。ただ潮が重いんですね。20から25ボトム付近なんですね。ちょっとこっち深くなってるんでボトムは切ってるんで、この辺だと25でボトムなんですよ。潮が全く動いてない状況ではね。今のこれ 1.8g なんですけど、そこの下の流れだけがちょっと若干動いてるんですね。そういう流れというか、そういう餌がに溜まってるとこへアジは入っていくんで、餌がないとこにアジいないわけですよ。でそういうちょっとした流れの溜まるところに餌は固まるわけですから、で当然魚が釣れるということになる。あとだいぶ手前に寄ってきてるんです。さっき距離はいいですね。尺は超えましたね。よっしょ。今ですね、まあそのか細い線を探ってるわけなんですね。で若干こう下の方のその20から25の間の流れがゆっくり手前の方だけ若干今重かったんですよ。でさっきまでだいぶ大きかったんです。それがこっちへ近づいてきてるんですね。で今そこのところでやるとこうやって釣れるわけですね。もうそこのわずかなこの流れといいますか、そのよれといいますか、それだけを頼りに今やってます。そういう感じですね、はい。まあ、かなり苦労してます。これ回遊です。完全な回遊ですね。もう痩せたガリガリ君ですけど、でも尺は超えてます。当たりコンなんか出てないんですよ今。もうテンションがスッと抜けるだけなんです。ジグヘッドが消えると言った方がいいかな。スッと消えたような感じだけなんです。本当に微妙な変化だけで食うんで、面白いですかねこういう釣りは。こういう中にでかいのも混じってくるんですよ。油断できないです。まあイメージをずっと作ってるだけなんで、海の中を想像しもって、こういう感じやろこういう感じやろというので想像しながらやってるだけなんで、だからそのイメージと合うと釣れるんで、それが嬉しいんですけれども、もうジグヘッドの重さだけを頼りにしてます。ジグヘッドはダイヤモンドヘッドの 1.8g に、ワームはキメラの花散らしです。ちょっとでも目立たせようと思ってちょっと大きめを使ってるわけですね。朝まずめで入ってきたやつはもう群れで入ってくるんですけれども、これは群れじゃないんですよ。何匹かの塊はもちろんおるんですけども、そこにおるやつなんですね。それはそのストラクチャーというか塩についてるような感じなんですね。塩というか何て言ったらいいか、プランクトンについてると言ったらいいのか。そこでプランクトンを捕食してるんで、そこの中へうまい具合に入れてやると食べてくれるんです。でただプランクトンって自分で泳がないじゃないですか。だから潮に流されていくだけなんで、でそこのわずかな変化を見つけないとそこにたどり着けないんですよ。ほんでいつも同じとこにはいないんで、潮が変化したらやっぱそれに流されていくわけですから、で潮が止まったら逆に浮いてきたりするんで、レンジが変わってくるんですね。本当に
そこをこうパズルのようにして見つけていくんですけども、それが面白いんです。これは多分どこでもあると思うんですよ、こういうのっていうのは。それをうまくやっていけば結構釣れると思うんですけども、もちろんあの風とかそういったものがあったらわからん場合も多いんで、ここは高さがあるということもあって今 1.8 グラム使ってますけども、もしこれで風がなければもう 1.3 グラムとかでゆっくり探っていってもいいわけですね。まあ距離も必要というところもあるんですけれども、この釣りは面白いです。ちっちゃいなこれ。実に楽しい。これまあ23、4センチですけども、こんなんでも綺麗に釣れてくれます。同じアプローチですね、まあ、止めるような感じでそのレンジをキープしながらじーっとしてるわけですね。そうすると食うてくれるんですね。もう魚の大小というのはその時の、まあ、運みたいなもんがあります。大きいのが食うかちっちゃいのが食うかそれは分からんですけども、こうやって釣れます。結構数釣れると思いますよ、こんな風にして。あの潮が動かない関係でずっとおるわけですから、大きな群れも入ってきひんけどいなくもならないというような感じなんですね。今おるから探っていけば結構釣れていくと思います。入れてたんですよ、カウント18からちょっと落としよったんですけど、そうしたらガツガツガツって言って振ってくれました。めっちゃ当たりは分かりやすかったです。このサイズがおることはもっとでかいのもおります。ここはもうあの夕まずめの回遊町ということですね。で、まあ、あの今朝朝まずめをやったんですけども、朝まずめはほとんど回遊というものはなかったんですけども、果たしてその夕方回遊してくるかどうかそれは定かでないんですけれども、基本的には夕方回遊してくるルートなんですね、このルートというのは。でこれをこっち側通るのか向こう側通るのかによって全然違ってくるんですよ。こっち側通ってくれたらここ釣れるんですけれども、向こう側通られると全く釣れないということになるんですね。まあ、そこら辺はちょっとわからないところなんですけれども、どちらにしても今風が真正面からこういうふうに吹いてます。ですからこっち向きにやってしまうともうラインがこう膨らんでしまって釣りにならないんですね。多分これ12、3メートルの風だとは思うんですけれども、それが吹いてます。ですから風に向かってやってるわけですね。でこの距離はもう10メートル飛べばいいので、その間を表層をずっとするというような形で、もう回遊してくるやつは全部浮いてるんで表層さえ維持できればいいというような形でやってます。で、まあ、細いほど風に対して抵抗がないんで、ピンキの 0.35 でやってます。でガイドポストの LHR の6級を使ってます。でジグヘッドは、ダイヤモンドヘッドの太軸3グラムですね、3グラムです。でワームに関しては目立たなきゃいけないんでメデューサの大きなのを使ってます。それの紅白ですね。まあ、言うまずめはこれで間違いなく釣れるんでこれでやってます。なかなか10メートル超えの風の中で取材は珍しいと思いますけど、昔よくやりましたね。最近風の神さんがおとなししててくれたんですけど、
でこういう風の時はもう絶対風から逃げちゃダメですから、風に向かってやらないと無理だと思います。まあ、あの風が強い時というのは海中の酸素濃度も上がりますし、魚の活性は上がってるはずですと信じてやるしかない。で今これ向かい風の時では早く沈むんで本当は軽いのを使いたいんですけれども、この高さがあるものですからラインが持ち上げられてしまってもう3グラムぐらいないともう表層を維持できないんです。もう水面から飛び出してしまうそうな風なんですね。ですからちょっと3グラムという重いのを使ってます。これでもまだ浮くようでしたらもっとガン玉でも足して重たくしていきます。もうそうでもしないと入らないんです。ただ真正面で受けるので3グラムでなんとか今釣りになっているというような次第です。横になっちゃうともう3グラム全然釣りになりません。全部浮いちゃってます。でこの風の強い時のは結構あのライントラブルとか起こしやすいんですね。どうしてもだから常にこうテンションをかけているということを忘れないようにしないと、まあ、あのリールの中に巻き込んでしまったりいろんなことがあります。ですから風の強い時ほどそのここら辺の始末だけはきっちりしといた方が、肝心の地合いの時にそれを直しているようではもう間に合わないんで、そこだけは注意しておかれた方がいいと思います。ユウマズメの地合いというのが短いんですね。まあ、長くて30分、短いと5分ぐらいで終わります。ですからもうそこの地合いを逃してしまうともうあとどうしようもないということになります。そのためだけにおるわけですから、この風の中を。まあ来るとしたらもうそろそろでしょうから、ちょっとラインを結び直しておきますわ。ああ地合いがないかな、あるのかな。カモメも流されてますよ。回ってこないですね。とりあえず入れとかんことにはわからんですから、やり続けますけど、こんな偉い思いして何も釣れへんかったら嫌ですね。風の中でこのやり取り嫌やな。あ、こっちへ持ち上げます。よしよしよし、落ちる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 、よっしゃ、はいはい、ああ、しんど。とりあえず尺ぐらいのが釣れました。カウント10からホールさせたら当たってきましたね。今ちょうど地合いだとは思いますけど、回ってきます。バック風なんかちょっと遅いですけども、なんとかなります。ちょっとサイズアップをしたいんですけど、打ちまくってやりますから。終わりましょうか。これ以上やっても細かい釣りができない。もう無理でしょ。